俺の胸返せ。家に帰るとポチタは泣きながら俺を待っていた。ほっとしてそのまま一緒に寝たのを覚えてる。あいつはニャーコを悪魔に奪われてどんな気持ちで眠ってたんだろなぜ生きてる。散々な目ばっかあってよ。我慢しかしてねえのにまだ人の身